はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 G ジェネレーションジェネシス、今回はジオニックフロント機動戦士ガンダム0079、ステージ2のオデッサ最前線ですね。こちらをやっていきたいと思います。じゃあステージスタート。北米最大の拠点キャリフォルニアベースを攻略したジオン軍は、残る諸地域の制圧と南米にある連邦軍最大の基地ジャブロー攻略への準備を進める。そして地球各地に降下した部隊ものびのごとく電撃的に諸地域を制圧。だがあまりに急激に戦線が拡大したため、ジオン軍は前線への補給が追いつかなくなり、これ以上前に進むことができなくなっていた。一方連邦軍はジオン軍の進撃により組織的な抵抗を失い、戦線の伸びきったジオン軍に対してゲリラ戦を仕掛けることが精一杯というありさまだった。こうして戦争は双方とも決定的な打撃が与えられないまま膠着状態が続く。戦線が停滞する中、連邦軍も着々とモビルスーツの開発を進める。ゲリラ掃討作戦中に V 作戦の情報をキャッチしたシャア少佐は、新型モビルスーツと木馬と呼ぶ新造戦艦に戦いを挑むもこれを落とせず、ガルマザビ大佐の支配する北米地区に降下するよう仕向けた。そして訪れたガルマザビ大佐の死、ガルマ司令が通信を絶った後、状況の確認に向かった闇夜のフェンリル隊の目の前に広がっていたのは無残な光景だけだった。ガウ攻撃空母の残骸、その他おびただしい残骸と燃え盛る炎、そしてむせ返るほど充満している死の匂い。ガルマ司令は木馬との戦いの中で散った。そして木馬はジオン軍に大きな損失を与え、その包囲網を突破して去っていく。ガルマザビ大佐の死に将兵たちが悲しむ中、闇夜のフェンリル隊に新たな指令が下る。連邦軍は反攻の第一歩としてオデッサ作戦を計画。中央アジア一帯に広がるジオン占領下の鉱山基地軍の制圧を目的とした大規模な反攻作戦が実施されようとしていた。このオデッサの防衛としてマクベイ司令からの支援要請を受けた闇夜のフェンリル隊は直ちに中央アジアに向かうこととなった。不穏な影が見え隠れする戦局の中、砂漠を駆ける軍狼に新たな試練が突きつけられる。我々は一人の英雄を失った。しかしこれは敗北を意味するのか。いざ始まりなのだ。これは海の中ですね。
葬式なんてやるのかご存知です？知らん俺も知らん。ああ、なるほどね。ザビ系受けの良くないやついっぱいいるな。ああ、シャーズナブルも確かにね、ガルマの死で左遷されましたからね。オデッサ最前線。リー・スワガー総長。こんなやつが来るんだ。アフリカ戦線か。半人前2人、ベテラン1人。そういうもんなの？ベテラン1人の方が全然使えるような気がするんだけど。一部を除いて腕は確かです。新しい命令。状況が変わった。補給部隊の救援に向かう。モビルスーツを投入している可能性がある。今まで戦車だったかんね。
空基地の支援。なるほど、5機のザクでも多い方なんだね、この時代は。ゴビ砂漠ジオン軍占領地域。グフが投入されてんじゃん。もうでも主力は基本戦車部隊だね。確かにね、戦車で一斉砲撃すればモビルスーツといえども、なんかいる。例の機体。ガンキャノン。てか連邦軍はさ、いきなりよくガンダムっていう高性能モビルスーツを開発したよな。まあ多分総力を結集して作ったモビルスーツだから強いんだと思うけど。敵軍ユニットが侵入する前にフェンリル隊は目標エリアに到達できるか。ああ、ここに来いと。ってことはやっぱりチャンスステップを有効に使っていかないといけないな。ザクバズカ。守備隊がやられる前に何とか合流を。痛い。こういうところで食らわないっていうのもな、一つ重要だからな。マシンガン。ここで手間取るわけにはいかない。どうしようかね。上にとりあえず進んでおいて、まあ反撃でダメージを与えていくか。てかさ、このザクなんかビワックシステムみたいなのがついてたな。回避率もね、上がってくれるとすげえ助かるんだけど。索敵機能、やっぱりダメージ率だけか。こいつは、こいつも索敵機能。あ、
闇夜のフェンリル隊のものは索敵機能がついてるんだ。この2人どうすればいいんだ。とりあえず減らしとく。ザクバズーカ、うわー 65% か。ここは何としても耐え抜いてみせます。グッフはどう考えても接近用だからね。一応近くにいるか。てかガンキャノンとか普通に来るな。これは減らしておこう。これは回避でいいでしょ。大丈夫か。 61% だからね、基本食らうと思った方がいいかな。ほらということで回避をしておこう。まずは目標地点にたどり着く。これが重要だな。これだけの数は相手にできない。でこれでチャンスステップを使えば、まあ、大丈夫でしょう。 89% よし。あれ2人とも2人とももしややばい、しくじったかな。フェンリル対話だからね。このザクを一旦、うわこのザクバズーカを当てないとダメだ。何が何でも当てないとダメだ。一人だけじゃないや。そういえば新しく入ってきたやつのことを忘れていた。バズーカ当たれ。よし。でこいつはもういけるでしょ。チャンスステップをもう一回使わないといけないから、まずザクマシンガンでこの戦車を破壊する。そこからこいつを倒していけるか。 1,2,3,4,5 いよいよ5だよね。回避された。これはまずい。どっかだっけ。ここから当てることか。ザクバズーカ当てて、でザクマシンガン当てて、あれ4歩しか進めない、よく考えたら。ってことはこいつを倒して進んでいかなきゃいけないってことか。あれチャンスステップファイナルだし。ガンキャノン入ってくる。入っては来ない。こいつも入っては来ない。もう一旦大丈夫なのか。いけるだけいくか。そうすると回避されん、しょっちゅう回避されんな。まあでもこのターンをしのぎきれば大丈夫なんで、とりあえずこいつ入っとくか。守備隊と合流する。一人で大丈夫じゃんよかったよかった。直撃だ。数だけでは勝てないんだよ戦争は。
いいね。降伏したってことは、あのガンキャノンをパクろう。ザクとガンキャノンだったら、ガンキャノンの方がいいでしょう。誰かこのモビルスーツを扱う者はいないか。何かわかるかね、ザクが3機いる。それは見た通りだよ。おー、なるほどね。あ、モビルスーツ3機で包囲してきた。ガンキャノンです。うん、なるほどね。大バカ者ですね。なるほど、君は噂通りの男だな。こいつ専門知識があるんだ。完全に前線向きな顔してるけどね。おや、知り合いかね。ま、顔は見たことないけどね。おお、どんどん拡大していくね。マニング軍曹。レンチェフ少尉。オデッサの支援。左翼の補強ではない。黒い三連星が後方の敵を叩き戦線に戻るみたいになったって読めなかった。黒い三連星ってそんな有名なんだ。
どういうこと、どういうこと。まあスパイは重要だからね。今の時代は情報戦だから。オデッサ丘陵地帯。これはガンタンクか。軍服？あー学校出たばっかりの人たちか。まあ確かにね、高いところを陣取った方が絶対いいですからね。おー高く評価してるね。榊もそれなりに優秀っぽいからな。てかさグフこいつに乗らした方がいいんじゃん。でもザクの方が扱いやすいのかね。今までザクを扱ってきたから。左ルートから丘へ進行、右ルートから進行。はあはあ。こいつはザクワンでずっと頑張ってるな。こっちからの部隊と、
ソナーか何か使うのか。赤外線地震波の解析地雷はなし。おお、なんか出てきたよ。やられた。予備戦力を投入しよう。占いとかね、全く信じてないかんね。こっちに4機かよ1機回してくれよ。よし、じゃあこれはこのまま攻めていけばいい感じかな。量産型ガンタンクをすべて撃破、5体内に撃破しろと。一番奥のやつでこいつか。そうだな、まあまずは戦艦は前に出そう。マスターユニットをもう短期で運用させるか。とりあえず戦艦の進路は開けとかないといけないから、まあ、ちょびっとずつ出ていこう。1ターン目はこれでいいかな。ちょっとこいつら2人でくっつけていこう。よし、誰も動かないな。でここに来てミサイルが当たるね。でハロー出そう。もう確実に当てていくからハロビット9500。いいね。うお、地雷が出てきた。クソ、ハロはとりあえず今回ガンダリウムアルファはあれつけたままだったな。なんか買った気がするんだけどな
ハイテンション。8600いけるんじゃん。全然いけるわ。あとはな、ダメージを食らわないことっていうのがな、すげえ重要だからな。やっぱ下げるか。もう一回戦艦を動かしてだな。モビルスーツ地雷、これはやっぱり破壊していった方がいいのかな。ガンダム5号機を出そう。でハイパービームライフルで、さすがにこれは大丈夫でしょう。全然ダメだった。俺の考えは甘すぎる。ビショップを出すか。あんまり進めないけど、ここら辺で地雷の撤去をしておけば。よし、レベル6、防御力めっちゃ低いな。これも一応射程がちょいちょいあるからな。で帰るか。で初期ジムを出して、え、そうか、初期ジムってあれだ、ビームライフル持ってねえんだ。ビームライフルじゃない、ビームサービル持ってねえんだ。でこれでここの戦車部隊は解除できるっしょ。よしよしよし、レベルが上がっていく。で帰ろう。そろそろコアファイターレベル12になるな。念願のレベル12。てかザクってさ、うわ、普通に出てくんのかよこんなところでも。地雷ってどういうシステムなの。爆発するんだこのまま。マップ兵器的な扱いか。リックドムを出しておこう。でヒートサーベルと、めっちゃ弱えな。さてじゃあザンジバル部隊を進めよう。まあここでもどうせ地雷が出てくるんだろうけど。回避された。いろんなとこに出てきたね。全然動ける場所がないんだけど。あっち側に行けない、でかすぎるこいつ。まずはこの地雷を排除していこう。もう地雷の排除はこいつらでいいや。ゲットゲージとかもな、いらんからな。てかグッサー、え、何こいつ、指揮範囲めちゃくちゃ狭くね。1マスしかないんだけど。野生的なやつだから指揮官には向いてないのかなってか。マジ全然どこにも行けねえんだけど。あ、機関室だ。まあいいや。エグザムシステムでなんとかなるかな。うん、強いねインフィニットのやっぱりエグザムシステムは。あとは支援をかけつつ倒していこう。ズゴックだな。ヒットサービルで十分でしょう。
やっぱ接近戦用のやつは、接近戦用射程1から2のやつをつけないと厳しいな。ズゴックのアイアンネイルは1から2あるから、まあ割かし使いやすいよね。じゃあ地雷の解除に徹しますか。ここら辺はこれで大丈夫でしょう。あとザクをちょっと動かしていくか。よし、 OK。で、5号機はちょっと一旦下げて、戦艦で進んで、攻撃入る？あ、入るね。全然余裕だわ。で、あっちのガンタンクはハードに任せよう。まあ5ターンはね、結構余裕があるからね。もう一ターンかけて倒すか。あんまり急いでやっても後半戦がきつくなるんで。よし。で、地雷撤去、ザクバズーカを一発当てとこう。おお、ここにも出て、こういうところにも出てくるんだね。ちょっとめんどくせえな。ミサイルランチャー、よっしゃー。コアファイターダブルゼータガンダム12レベル。ビショップ、こういうとこも。あ、そうか、隊長がいねえから支援ができねえんだ。ガンダム5号機は下がったばっかだからな。フラワーガンダム購入するか。これで一発で倒せるでしょう。めっちゃ地雷出てくるな。とはいえこの地雷もな、破壊しておかないといけないから、ビショップでいけるか。4000、っていうかさ、こういう宇宙用のモビルスーツって地上で使うと攻撃力とかまで下がるのかな。結構影響してると思うんだよね。レベル、防御力が高い、機動力が低い。どうしようかな。このキャノン砲が一番強いからね。回避されるけど。さて、ではザンジバルを進めるか。ここはもう完全に進軍していこう。もうどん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 、あれ？地雷がない。いや、まあそれはそれでいいんだけど。ザンベルはね、接近専用の武装がないから。囲まれた、終わった。これで移動して攻撃しようって思ってたら、まさか地雷に取り囲まれるとは。うわ、めんどくさい。
この地雷マジめんどくさ。こいつらも進んだら地雷出てくるかな。また出てこないか。まあ、ちょっと地雷を一発で撤去できるやつがいいよな。うんね、でかいのはねやっぱ扱いがちょっと難しいんですよね。狭いところになるとやたら幅だけ取るんで。どうしようかな。この6連装ミサイルランチャーみたいなので倒せるね。大地めちゃくちゃ使えるな。地球だとこれが宇宙船メインになるとなきついんだろうけど、グレネードランチャーの方が、まあ、強いといえば強いか。いやー外れねやっぱり。あそうか、あいつはもう行動が終了してたんだ。なんかな、変に動いて地雷が出てきても嫌だしな。とりあえずこのターンはこれで終了しよう。うおー見た、狙えん。これ何？ミニトレーそのまんまかい。ビッグトレーの小さい版ミニトレー。たまには戦艦でも倒す？特に誰も何にもわからない。さてこの機関タンクで全てかな。また戦車か。ん？どっか行っちゃったぞ。まずい。一応脱出はしたんだ。生身の人間を、貴様何を考えているんだ。人を人と思っていないな。
こんな奴が戦場にいるのか、まあ、結構いっぱいいるよねこういうやつ。とはいえ初戦戦車がな主力だからな。俺たちが来た以上ジオン野郎もこれまでだ。行くぞ。アンノウガンキャノンとかかな、タンクの方か。え、これは結局どうするの？達成達成。結局敵グレート全員破壊しろと。まあそういうことか。これってまだなんか積んでんのかな。戦車積んでんな。戦車っていくらで売れるんだ？それ次第だよな。どうすっかな。ハロビット。めっちゃ囲まれた。帰れないんだけど。今は目の前の戦いに集中しなくちゃ。めちゃくちゃ出てくんな。めんどくさい。とりあえずここにいればほぼ全域をカバーできるかな。全然ダメ。倒せないんだった。そういえば完全に忘れていた。でこいつはここにいて、でもそうすると地雷1個対処できねえな。うわ、あそこにも出てくるのか。ほんと厄介だな。じゃあとりあえずこれを破壊しよう。もうハロは帰れなくても仕方がない。めちゃくちゃ地雷が出てくる。なんてことだ。狙撃用ライフルで、よし、なんとか倒せるか。ジムスナイパー2。間違えた。やっぱり接近戦用の機体よりさ、長距離用の機体の方が使い勝手はいいよね。とりあえず撤去はなんとか完了したか。イフリートを帰還させて進んでいこう。当たるか。当たるね。一応ここら辺のモビルスーツどうする。一応進めておく。もうあの地雷とか鬱陶しすぎる。ザネルを出してひたすら攻撃をしていく。
時代はね、もう少し経験値持ってればいいんだよね。エネルギーを食うからな、こういうでかい機体は。あれ？地雷があるから帰れないもしや。もうめんどくさいな。イフリット下げちったかんな。とりあえずこのジム買い、地雷を撤去して、でここに置いてアイアンネイルと、そういやジム買い、なぜかビームサーベル射程が一つ上がってんな。なんでだ。これで帰れるでしょう。帰れない、なぜ。帰り方がいまいちわからん。すげえな、キャノン砲でさ地雷を狙い撃つってとんでもねえ狙撃手だな。機動力70弱すぎだろう。肩のさキャノン砲で地雷を狙うんだよ、こいつマジすげえな。帰れるやつは帰っていくか。こいつか、逃げなきゃいけないのは。待て、高台に登っちゃってるけどいいの。まあいいや。うわ狙ってくるね、やっぱり。さて俺は俺の仕事を片付けるとするか。エイガーたちは動かないね、最初は。違った、別動部隊だった。これやべえな、マジやばい。あ、そういうことね、そういう感じなんだ。ミニトレどうすっかな。こいつ結構危険だから左の方に逃げよう。さすがにここからなんか増援が出てくるみたいな、そんなのはないでしょう。これでな、このガンタンクを倒せるかどうかだよな、一発で。これ多分当たるよね、当たる。よし。あ、そうだ、こいつ、あれだった。捕獲用だった。まあいいや、死にそうになるからな。地道ネタ一回使わさせよう。どうしようかな。あれ、いなくなってる。もしやもう出てたのか、もともと。じゃあハロビットで倒そう。戦車なんてな、捕獲しても微妙だし。ダメ、全然レベル上がらない。ってことはこれあと1機ってことでしょ。あ、そうだね、もう出てたんだね。ではではでは、こいつも破壊するか。ミニトレーは ここはいけるのか。
格戦車いらんわ。92でしょ今経験値が。でこの地雷を破壊して222。ああでも100くらいか、少ないなやっぱり。一応ちょっとここでセーブしとこう。あのグフがやられたら嫌だからな、ここまで来て。キャノン系はねやっぱり攻撃力強いから、バズーカーとかキャノンとかそういうのはね命中率がそんなに高くないけど、食らうと痛いからな。そしてこいつらはもう全く動かないな。怖い怖い、本当に怖い。ではザンジバルを前進させて、ザメルを出す。でこのガンタンクをまず狙い撃ちにする。おお倒した、いいね。一発じゃ倒せないかなと思ってたけど意外に倒せた。さてそこからこのガンタンクをパクって、ハロのエネルギーがなくなってきたな。ようやくね、でもハロも使い道が分かってきた。やっぱファンネル系はね強いわ。戦艦のな機動力がしょぼいな。ここはどうすっかな、スコックにするか。でヤクラはちょっとねやっぱ移動してきてくれるのを待たないとね、めんどくさいからな、ここの下まで行くのが。そろそろ動いてきてくれると思うんだけど。来たね。ハロの餌食になってもらうか。届く、全員届くし。さあここで待ってるか。この感覚気に入らない、消えろ、消え失せやがれ。何ニュータイプチックなことを言い出してるんだこいつは。いやマジで全然レベル上がんねえな。であっちはザメルに任せよ。ザンジバル機動力やっぱいいな。1マスでもやっぱり少ないのターン数になるとかなり差がつくからね。さて帰るか。狙ってくるんか。命中率が良くないな戦艦の。なんか命中率アップのオプションパーツでもつけようかな。じゃあこのビッグトレーは、あ陸戦型ジムとか載せてんじゃん。出し惜しみしやがって。これはもう遠くの敵から狙っていこう。本当にモビルスーツっていうか戦車破壊しただけだって全然お金もらえないよな。基本値が100円だからね。今回いかに捕獲して解体するのが
効率がいいのかっていうのが分かるな。フラワーガンダムだけで倒せたっけ、この戦車。一応一番攻撃力の高いキャノン砲置いてるね。あとはチームスナイパーだな。やはりね、この狙撃用ライフルがすごい使いやすいわ。よし、こっちは排除完了で、戦車1匹残しとかないとね、いけないからね。ビッグトレーから出てきたモビルスーツを捕獲しないといけないんで、なんかあの右側にいるやつを残しておくか。で、これで一旦帰ろう。で、エグザムシステム使えば多分この戦車くらい破壊できると思うんだけど、問題はなし。よし、あとはちょっとビッグトレーからジムが出てくるのを待ってジムを捕獲しよう。61戦車は回避で、これもとりあえず回避しておいて、でジムが出てくるからさて、ビッグトレイ。さすがに一発では倒せないかな。なんか倒せそうな気もするけど、この武器だけ当てとこう。2万6000か。スーパークリティカルみたいなのさ、ピンポイント攻撃すれば2万くらい当たりそうな気がするんだけどな。俺の気のせいかな。一応スキル、どこにいるんだっけ。経験値ブースト、ちょ、ジムスナイパーで狙っておこう。ちょっと怖い、やっぱりピンポイントは狙えないか。いや、これ絶対大丈夫でしょ。さすがにハロビットさえ使えば2万4000とか全然余裕だったな。7レベル。あ、そうだ、攻撃力ってそこそこ高かったからエネルギーを上げて手数を増やそう。平均的に強いよな、ミカミックスは。さて、これでパクって、あとはこの戦車を破壊して終わりと。さらばだ。この地震は一体、あマクベ、そんなにいっぱい送ったの。ザンジバルが宇宙へ上がった。マクベ、本
悪いもんでも食ったのか。悪いものを食ったとしてもさ、別にそんなこと言わないよね。レンチェフ、リ・スワガー、マニング。全然誰も使わないなっていうようなやつしか入ってこないな。どうすっかね、これくらいで売れんの ?4500円。タンクは ?6600円。肉汁は ?6500円。よし、この2体も売ろう。さてさてさて、ハロって何レベルまで行くんだっけ ?20 レベルだ。先は長いなぁ。ここら辺は ?4、5か。ガンダム5号機ってね、意外に敵倒してないからね。これまだ生産に登録されてないね。単なる5号機か。ちょっと弱くなっちゃうけどしょうがない。さて、ダブルゼーターガンダム、攻撃力300、機動力290、防御力280、移動7とか、めちゃ強いんだけど。ハイパービームサーベル、巨大ビームサーベル、超強気。ダブルビームライフル、ハイメガキャノン。で、マップ兵器のハイメガキャノンと。異常だな、こいつは。あ、作ろう。高っ。めちゃくちゃ高っ。11万円、ハードより高えな。まあ、ちょっとダブルゼータは、一旦、お蔵入りにしておこう。時代が違いすぎる。あー、ブラウグロができんのか。なるほどね。どうしようかな。サイコムシステム、高機動試験機、ちょっとこっちもね、作りたいんだよね。完全に宇宙しか出れないか、でも。後々宇宙が、でもメインになるから、今のところは作っておいて、じゃあこいつも一旦お蔵入りか。で、初期ジム。こいつはジムコマンドにするか。まあ、ジム系だったら、多少時代が進んでても、いいでしょう。もう勝手に都合よく。設定を決めてるからね。効果のは何ができる？あ、ほら、ゲルググとかになってる。ジムカスタムでも作ろうかな、じゃあ。ブルーディスティニー系はあるもんね。高機動ゲルググか。ゲルググもいいね。一応宇宙用か。結構宇宙用が、たくさんあるようになってきたな。ゲルググ J ならいけんのか。ゲルググ J にしよう。で、こいつは、イフリートなかと、イフリート系ができんのか。単なるイフリートなんてあるんだ。超弱そう。ここら辺だってエグザム積んでないからね、そもそも。ああ。これすごいね、ジャミング機能と、ステルスシステム、両方あると20% 減になるってこと？これは、アビリティないね。じゃあイフリートナハトでも作るか。全体的に弱くなるけどな、これもしょうがない。で、このジムはまあとりあえず置いとくか。ズゴック、ジオン残党軍、ズゴックいい。あ、ゴックとか、そうか、パクったから生産はできねえんだ。ズゴックいいにしようか。じゃあ水中 S。 タンク、こんなもんか。あとちょっとこいつら何を置くか決めないとな。とりあえず適当に配置しておくか。グーフでも入れとく。
グフとかね、マジ使いづらいんだよね。射程が短いやつはね、基本使いづらい。あー、イージーエイト置いとくか。あれ、イージーエイトってもう開発先がないんだっけ。そうか、まあいいや、とりあえずこんなもんでいいや。はい、というところで、じゃあ今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。